Are you ready? Okay. はい。 Sika, ready? はい。 Ready? はい。 えはわいえくね花へくほめくほめくらいびねおりの森の青いなこのらに Very good ねえはわいえはわいアロハええはおりえなおびおはわいねえひおりえおりえおりえおりおりえまいなへあへまかんねままいねこんばんはマオケアロハマオケアロハロハバイマオケアロハマオケアロハノハバイ最後マオケアロハマオケアロハノハシバイあ、さっきの。 Aloha. Aloha いいぜ。Aloha, yeah. スリのレッスンでした。プライベートレッスンでした。ありがとう今ございました。日。どうも、バイバイ。Aloha, yeah.